セクシーゾーン菊池風磨、スノーマン渡辺翔太と、ウソ婚、クランクアップでいじる撮影後の変化も明らかに。セクシーゾーンの菊池風磨が主演を務めるカンテレフジテレビ系カドラ、イレブン、ウソ婚、火曜夜11時が26日に最終話が放送される。それに先駆けて、菊池を筆頭に長浜ねる、渡辺翔太、トリンドル玲奈、黒羽麻璃央のクランクアップ写真とコメントが到着した。菊池風磨主演、ウソ婚、超モテ敏腕建築士の主人公、不詳、菊池、が、再会した幼馴染の八重、長浜、に依頼したのは、まさかの半年限定の、ウソの結婚相手、アルバイト。ウソ婚は初恋の再スタート。本当の愛を叶えるため不器用ながらひたむきに奮闘する姿を描いた、ウソから始まるラブコメディ。渡辺翔太コメント僕、渡辺としては、レギュラー出演のドラマがかなり久しぶりだったので、本当に自分でもどうなるかなって思っていたんですけど、本当にもういい人ばかりの現場だったんで、すごく楽しくこの2ヶ月間過ごすことができました。また皆さんとお仕事ができるように精進しますので、これからもよろしくお願いします。そして、ありがとうございました。